はい。というわけで、どうも皆さん、こんばんは、マツオでございます。ではね、今週も、ゴーストワイヤー、東京、やっていきます。OK。お、まがたま全部ゲット。あったー。地蔵ラスト。すべての地蔵ガム。さて、では行きますか。やっとメインストーリー。2週間ぶりかな。あったー。これで全コンプリート。やったぜ。収集品全部。何ここ。何それ、なんかバイクみたいだな。バイクじゃね？あ、バイクや。リンクが使ってた特殊なバイクだ。え、使えんの？すごいな。新たな移動手段？動かないぞ。霊力で動くのか？ガソリンが入ってないからな。それと特注のターボユニットが壊れてるな。持ってこいとじゃ。こいつを動かすには大型のタービンホイールが必要だ。お使いイベントですか、急に。問題は次、冥界の交流だ。あ、交流か。今、冥界の醤油って意味だ。何、急に調味料と思ったわ。こいつはただのバイクじゃない。あの霧を通り抜けることができるバイクだぜ。あの世のオイルも混ぜてやる必要があるんだよ。何、あの世のオイルって。ない。じゃあ、それはどこにあるの？知らん。だと思った。待って、これ高そうなんだね。もう、成り金趣味でもないがないし。まあ、見た目は軽っぽいけど。おい、いいのがあるぞ。このタービンホイールは使えないな。行くしょ。違う。これでもダメ？リンクのやつ、替えの効かないものを使いやがって。ん？何？急に電気だよ。なーに？おお、あ、白むか。おお、またパイ離されたわ。一回やられたことあるけどね。罠、すげえポーズしてんな。で、白もくくんだろ。体の中にいた方が落ち着くぜ。それは僕も同感だよ。戻んの？何あの白もくは。あいつらの罠なの？あの世に近い場所だ。入ったら簡単には戻れないぞ。準備はいいか？いいですよ。もう一回戻ってますから、私。覚悟はできてるみたいだな。何あの髪がぼやぼやしたの？あー、白むくか。あ、火が効くんだね。やっぱ見た目通り雪女か。あー、強かった。呪い祝福、呪い祝福。不法的だったか、今。まあいいや。こういうゲット？冥界のこういう。あー、なんだ。普通になんかフレーバーテキストは、特にいい感じの分じゃないんだね。やっぱ一体は弱くてもね、複数くると強いんだよね、やっぱ。お。あ、すべての取り入れ量か。あ、これ含めて全部だね。なるほどね。これ？そういうことか。何？うちのガキが好きだ。ああ、子供？このタービンホイールなら何だろうこれ。スーパーカーって何だよ、あれ、ベンツとか F1 とかって違うよな。タービンホイール全部集まったわ、これ。アジトに戻ってバイクの修理。おぼろ？火が置く？アキト、少しの間俺に体を貸せ。修理する。できんの？一番最初だったら絶対変わんねえって言ったもんな、こいつ。もう普通に体を貸す仲になったね。信頼してるってことだ。俺の中でバイクはやっぱ有名だけど、アキラだよな。でもなんか、科学的に考えるとあのバイクは無理らしいけどね。アキラのバイクは普通に車みたいにハンドルあるからね。リボートあるし。いいっすよ。一応ライダース着てんのかな。ヘルメットはなし。ね、このパンポンパンって音。ああ、イベントっぽいね。いつもこれがもらえるわけじゃないんだ。あ、突入できるのか。なんか結界出てんかな、これで。どれ？間違えたら死ぬんだろうな、あれで。時間経過あんのか、これ。
お、あぶねえ。やべ、1秒削れた。削れた。KK の体だ。しかも、あの技ってバイク削れるぐらいの威力あるんだな。すげえな。俺、完全にあれ、エーテルだと思ったわ。え、俺もああいうことしたい。お、アキラっぽい。お、ナイスカウンター。やったか。うわ、フラグ立ったな。成長したな。俺絶対当てられんわんな。おっと、物理。ああ、母親の方。私の目的は家族の蘇生じゃないのか。さっき言ってたろ、あいつにとって肉体は魂の器だ。捨て駒に過ぎない。戦わずに済む方法はないのか。魂だけ蘇らせれば肉体はいらないってことだ。邪魔をするなら排除するだけだ。あいつはどんな化け物になる。前はゴリラだったけど、ゴリラとヌエと。領域展開。雲、ジョロー雲。やっとだ。長かった。これで終わりだろう。もうないぞ。あー、疲れた。こいつめっちゃ強かった、マジで。あ、こいつ強いわ。嫁はん、体とかゆえ、買うってえぐいな。あっ、これが最後の調査資料だ。百鬼夜行全開放。トロフィースキル全部解放。お、あの人形は時間稼ぎすらできなかったのか。なんかすごいな、スーツケースとかで作ったベッド。肉体の死はただの事象に過ぎない。正しい導きね。まあ、それが正しいかどうか後々しか分かんないからね。俺が悪いと思ってから貯めるぐらい。いかに無意味なものなのか。お前の夢物語など何の価値もない。直接確かめたのか。妹の魂がこの肉体に戻りたがっているか否か。それは。おい、惑わされるな。こいつを倒さなければ世界が終わるんだぞ。アキト、しっかりしろ。俺はね、なんか KK とかに比べると精神は未熟よなっていう。ここから世界が変わる。妹が手を使ってバーンって払い。始まりの時だ。個人。意識がない人間をお姫様特攻で多分めっちゃ思うよな。我が宿願が成就する。撃った。立て、やつを追うぞ。あ、平気の方だ。俺はこいつを倒す。自分に勝つ。アキト、お前は邪魔をするな。なんかやばいな。もう確かめるのは怖えんだろ。妹の気持ちを。あんたに何がわかる。わからねえよ。自分の家族の気持ちさえな。わからねえから確かめに行くんじゃねえか。確かに正論。わからないからもうずっとマイナスなこと思うより確かめてやった方がいいよね。お前はどう。俺が好きな言葉で、俺の心情ではやらない、やらないで後悔する、やって後悔する方がいいからね。行く。周りに直接確かめるまで死ねない。あ、ゴリランダー。はい、まだか。第2形態アッキーとなり始めた。よいしょ、えい、お疲れ様でした。終わりかな。お、俺がやる。同じ衣装の写し見。
たりはブレーキは戻んの。そもそももう体はやられなの。あ、やっぱりもう、じゃあ魂になった人は戻んねえんだな。じゃあエリカちゃんもリンクも経験も戻んねえな多分。行くぞ、黄泉の国はまだ先だ。ああ行こう。そんなん使えるなら、まあ、いつも使ってよ。なんかダークソウルとかソウルライク的な雰囲気だな。上から落ちてきてかかり火あるみたいな。はい、というわけでね、また次回の動画で、動画ライブか、ライブでお会いしましょう。またね。